皆さんこんにちは、この動画では安くておすすめなゲームを紹介しております。1年間で約50本以上のゲームをしているゲームしかしてないおじさんがやり込んだ最高に面白いゲームを厳選し紹介していく内容となっております。ぜひ最後までご視聴いただければと思います。よろしくお願いします。それでは今回紹介したいゲームはこちら、サムライブリンカーでございます。このゲームのおすすめポイントは、まず歴史上の人物がたくさん出てくること、その人物のイメージした技が構成されていて操作するのが面白いこと、自分で構成した技で戦うのが面白いこと、その中でもおすすめする最大の魅力は、自分で技を構築し構成し実際に戦って動かすのが面白いことでございます。ローグライクなのでデッキ構成を構築するのが好き。例えばスレードスリッパーとかクロノアークとか、遊園地を作ろうとかでジェットコースターを念入りに作って遊ぶ方とかは特に向いてるんではないかな。おすすめのゲームでございます。世界観は日本戦国時代、ヤマトのオロチやスサノオとかその怪物が出てくる世界観になってます。サムライブリンカーのお値段なんと980円、セール時にはまだまだお安くなると思いますので、気になる方はウィッシュリストに入れておきましょう。2022年4月21日にリリースされまして、ジャンルとしてはアクションハック&スラッシュローグライトゲームになっております。 Steam のレビューでは非常に好評となっております。ストーリーとしましては、クシナガ姫というのがヤマトのオロチの生贄になる。クシナタ姫という生贄をこのスサノオが助けるという話ですね。まあこれはヤマトのオロチとスサノオのお話を調べていただくと、そのような内容が出てくるかと思います。で、開始チュートリアルでソータの方法でヤマトのオロチと戦います。これはですね、もう負けイベントになるので、ヤマトのオロチからは能力を奪われてしまったスサノオ、強い武将の力を手に入れて能力を戻しつつまたヤマトのオロチを倒しに行くっていうのが物語の大まかなストーリーになります。強い武将の力を手に入れるべく戦国時代を駆け巡ります。名のある将を倒すと、その将を使用することができたり、たくさんの将を討ち取って技アイテム戦技っていうのを手に入れて、最終的にはオリジナル技を構成するというのがこのゲームの面白いポイントでございます。その他にもたくさんの、歴史上の人物が出てきまして、その歴史上人物を倒すとその人物を使えるようになります。ざらっと見ていただくと、もうこの辺はもうすでに倒して使えるような状態になっております。佐々木小次郎に変えます。佐々木小次郎が長い剣を持っていて、このような攻撃、佐々木小次郎は氷属性、切り下ろし、切り上げ、投げ払いなど、このような技構成になっております。スサノオの今の能力戦技を見ていますと、切り下ろし、投げ払い、突き、ジャンプ、ステップ、標準なものになってるんですが、このゲームの特徴としてはこれらを自分で変えることができる、技を組み合わせてコンボを実際に作ることができる、これがとても面白いです。では実際やってみましょうか。練習を行います。 A ボタン、振り分けられている技が切り下ろし、投げ払い、突きになります。切り下ろし、投げ払い、突き。さあこれを切り上げや逆投げ払いをつけることによって、さらにコンボがつながるようになりました。このように敵を倒しますと戦技というのがもらえるので、それを手に入れて巻物ですね、この巻物を手に入れることによって投げ払い、誘導とか、いろいろの技アイテムをもらえます。ではジャンプ、ここにさらにジャンプを足してみましょう。そうすることによって3段ジャンプができるようになったり、さらにはこの切り下ろしに補助能力、特殊能力や属性もつけることができます。例えばこの切り下ろしを波動をつけてみます。そうすると切り下ろし自体に地面を叩きつけるようにして周囲の攻撃が可能となりました。さあここにですね、さらにです、ジャンプという
動きのあるものをつけてみましょう。どうなるでしょうか。ジャンプして今度はジャンプ切り下ろし切りの波動がつくようになりました。切り上げに今度はステップをつけてみましょう。マイステップの切り上げの攻撃ができるようになりました。月の波動はどうでしょう。切り下ろし月波動になることにより、その場でジャンプして突き刺すようにして周囲に波動の攻撃を起こすようになりました。どうでしょう。このようにして自分の好きなようにいろいろ組み合わせていただいて技を考えていった。これがとても面白いです。他にも攻撃だけではなくて、このようなステップにもいろいろ動きや効果が出せまして、例えばジャンプと強靭っていうのはアーマーですね。攻撃されてもノックバックしない、そういうステップやジャンプができるようになりました。普通のジャンプはこのように何もまとってないんですけど、強靭というものを合わせることによってステップとジャンプがつけるようになりました。と、名のある武将を倒すとこのように新しい武器や棒が手に入れることができるんですが、装備するとですね、今まで剣を装備してたんですが、今度は槍を装備することになります。これによってまた攻撃の仕方が変わります。剣の時とはいまた違いますね、動き方が。どうでしょう。さらには、両手に持つこともできます。さあ両手で持った時も攻撃の仕方が変わります。もう技がですね、無限大です。何の武器を使うか、どのような技の構成にするのか、属性をどうするのか。風属性やってみましょうか。剣に竜巻が属性つくんですが、これがですね、敵を集める効果がございます。このように敵がですね、くるくるっとこう回って集まってくるんですね。これが風の属性。氷属性、はい、氷属性、敵が固まります。さあ雷属性にすると落雷が起きてきます。まとめますと、敵から敵を倒し技アイテムを手に入れる。技アイテムを手に入れたら実際に組み合わせてみて技を作ってコンボを作る。対象を倒すと武器を手に入れることができて、武器によってもコンボの技の構成が違くなってくる。剣、斧、槍、クナイ、もっと武器あります。こうやってオリジナルの攻撃パターンを作っていくのがゲームの特徴であり、おすすめしたい一番の理由でございます。コンボ攻撃をつなげるですとか、自分の考えた最強の技っていうのは、まあゲームをしている人にとっては結構考えるんではないかなと思います。まあ、テイルズとかで、ね、遊ぶときにエアリアルコンボ、空中に浮かしコンボの最後に鳳凰天空で締めるなんてね、皆さんも考えたことあるかなと思います。そういったコンボを作って遊ぶ、コンボを考えるって、最強の技を考えるのが好きな方っていうのは特におすすめのゲームでございます。将軍からもらう武器や防具は持ち帰って再度持っていくことはできませんので、道中見つけることが必要になります。で、マップの中にこの赤い紫色の渦があるんですけど、ここに行くことによってこの闇の世界に入るんですけども、ここでクリアすることによって武将を倒すことによってヤマタノコロチに挑戦することができます。武将を倒すとボスが出てくるんですが、このボスを押しますと左側にマガタマが1つ手に入ることができるんですけども、これを全部で8つ集めることによってヤマタノコロチに挑戦することができますと。まあ、これが大まかな攻略の流れになります。で、初めのうちは将軍もいないですし、技アイテムも少ないので、ここの闇ステージに来たとしても敵を倒すことが難しいですので、戦国時代を巡って技アイテム、使える武将を増やしていって強くすることが大切になります。
デメリットとしては強い技、強いアイテム構成をある程度把握してしまうと、それだけやってりゃいいので、少し作業感が出てしまいます。10-15時間ぐらいもしてくると一旦飽きが来るんではないかなと思うんですが、1000円ぐらいで買えてしまうので、まあ、非常におすすめかなと思います。ぜひ気になった方は購入して遊んでみてください。今後も安くて面白いゲームを紹介していきますので、気になる方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは今回はこの辺で終わりたいと思いますので、次の動画もまたよろしくお願いいたします。